っていう番号は大体危険やった。それ全部自分の意思ずり取ってね、まあ、結構皆さん捕まされてるよね。お前のとこで行こうぜ、お前何もしなきゃ、俺どうだい。車両の売却は J ドベとかね、委託販売も受け付けてます。社長、はい、よ、不正打刻ってよく言ってますけど、うん、あれってどういうことですか？そのメーカーが最初に売った車体番号と違う番号を打ち替えたりしてる車両の話ね。前回さ、ラスベガスの Z2 が不正打刻やったみたいな話がちょろっとあったじゃん、うん、質問にもいっぱい来るし電話もかかってくるのよ。これね、質問が多いからもう今日答えとくね、はい、うちが輸入してるもので登録できなかったものは一切ありません。僕今まで輸入してきたけど全部登録できてます。外国では打ち替えられたものってもうザラにあります。もうはっきり言います、めっちゃあります。日本もどこの誰とか誰のものっていうのは抜きにさせてもらって話、普段は知らないって僕言うんだけど、うん、実際本当のことを言うと、打ち替えられた Z2、うん、めちゃくちゃあるし、打ち替えられた Z1 めちゃくちゃあるし、でね、今回実はお客様が持ち込んできてくださって買い取ってくださいって言われたオートバイが、まあ僕が見るところ不正打刻なのよ。なんだけど買われたお店があるじゃん、うんうん、だから言えない。あ、そうか、これ言った問題になっちゃうから。で、通関所で持ってきはったんですよ、うん、要はまだ日本の登録をされる前に、もう自分でやろうかなと思ってずっと持ってたんですけど、最近 Z1 の値段も上がってるんで買い取ってくれませんかと、うん、でちょっと僕この番号やと登録する自信がないんで、ちょっといつものと違うんで、まあこの値段やったら買いますわって言って、すごい安い値段を提示したのね、はい、相場より、うん、向こうの人も僕の言葉の内容でうすうす分かってくれて、なるほど、まあ本当のこと言うと、うん、その人はもう不正打刻やって、大体その人もビビッと来てんのかもしれん。でも実際周りにも、いやちょっとおかしいんじゃって言われてたんですとは言うけど、要は打ち替えられた番号で Z1 なのよ。エンジンに合わせて売ってあるわけよ、フレームが。でもその番号で現地のタイトルとか、まあアメリカやから揃ってるわけよ。ほなその車両で僕がまあ登録はできる、うん、あのね、これは後で説明しますね、はい、最後に登録できるのかできないのかで言うと登録できます、うん、でそれもね、大体の概略やけど説明します、うん、後で説明するんだけど、だけどもう一番困ってんのは、あの僕のとこ電話してきて、番号がおかしいんですけど登録できますか、やり方教えてくださいっていうのはもう勘弁してください、うん、あの仕事ができないんで。で、うちは正規打刻のマッチングナンバーばっかりを輸入してるので、うん、ただ国内で買い取ったり、いい頼まれたり手伝ってくれって言われたり、業者さん通してね、あのこれは何とかなりませんかっていう時は僕お手伝いしてますし、現在 J トレードでは絶版車をレストアするメカニックを募集してます。できる方はぜひぜひ。で、今回実はですけど、そのオートバイ買い取るのに、お客さん、うわこれで揉めたら嫌やな、もう約10年前の話だからもういいです、それで。お客さんもホクホク顔や、10年前安くなった。あ、そう、俺が買い取った値段のと変わらんか、得しはったんちゃう、値段上がってるから。これ Z1 の7不思議やな。10年前に買ってた、いわゆるちょっと打刻、不正打刻の Z1 が今僕が相場より安く買ってんのに得したんちゃう、まあ、得したかどうかは言われへんかったけど、はい、そんな話で。でね、何が言いたいかっていうと、結構ね、実はあのいろんなことがあるんですよ。で、正規打刻で持ってきたにもかかわらず陸運局にちゃんとして出します。出す時に2種類の方法があるんだけど、石刷りって言って、うんうん、番号をこう石刷りで取って打刻を貼り付けて申請、うん、でもう一つは写真で撮ってこの番号ですって出すやり方と、でこの2つのやり方が今の陸運局だったらあるんだけど、これをうちはもうどう考えても正規なんだよ。出すやん、いやちょっと登録できませんっていうことがあるんだよ。なんでやと思ったら、いやこの番号登録されてますっていう。要は僕が輸入したオートバイよりも先に不正打刻でその番号を打たれたものが日本に登録されていることがあります。これ本当やから気をつけて。だから僕らが販売するときにお客様に言うのが、展示場に輸入新規ですって並べてるってことはその番号は登録されてないってことだよね。それを打刻する人がいるんだ。だからよくアメリカなんかで売りに出てるオートバイの番号を日本で先に使っちゃうっていう人がいるんだ。取ったもん勝ちみたいになってるってこと。まああの並行輸入新規の場合はとともっちゃな、ね、うん、だから僕らは下3桁とか2桁を隠して紹介している理由はそういうことなんですよ、うんうん、でも不正打刻っていうことは、うん、自分で削るってこと。2種類ある。実は事故した後、これね、アメリカでは不正打刻じゃないのよ、事故するやん、うん、まあ Z1 の話でいくと川崎から新品のフレームって部品で出たやん、そこに番号打ったら
別に元の自分の事故した番号を売って乗ってる人もたくさんいた。そういうことか。あと中古の世界になると新品のフレーム持ってきてレストアした時に、うん、このエンジンやからこれぐらいの番号を売っとこうかっていうのもあった。あとはもう本当にそれを職権打刻って言ってアメリカでも DMV とか陸運局みたいなところで売ってもらう番号もあんねん。あ、そうなんだ。それも一つのやり方やねん、許可を得てね、うん、でもみんなは何なりと番号があれば納屋にありましたって持ってって登録する方法があるので、うん、そうなるとやっぱりみんな Z1 の方がいいやん、うん、だから Z1F 何々って番号売っちゃうんだよね。だからそういうオートバイがあるっていう現実。あともう一つはまあ正直な話、盗難車だよね、うん、盗んできたオートバイそのままの番号だとバレるから下二桁ぐらいを削って打つっていう、うん、なんか削って打つっていうのは、うん、自分でなんかごまかして上からなんか塗って、うん、もう一回打ち直すってこと？そうとか溶接で持って綺麗にやる人もいるし、それはもうプロ集団やったらいろんなやり方あるよね。へー、まあ、あとは本当に本当に面白いのやったら一応4にしてる人かな。あ、まあ、本当にいろんなやり方がある。8のここ消して3にしてるとか縦埋めてる人もいるし、いや本当にいろんなやり方があって、だけど不正っていうものには間違いなくて、そうだね、不正増産、うん、で日本では日本の中でもやっぱり Z2 とかだと、まあ、たまに見ます。きっと、まあ、盗難車なのかもう一回作ったけど書類がないっていう時とか、まあ、Z1 のフレームと入れ替えたりとか、まあ、いろんなことしてんやろうなとは思うけど、それは一昔前の話。今でも実は最近多いのは、今もアメリカからもだいぶバイクが減ってきました。バイクで Z1 も何でもこう世界中で高騰してます。まあ、値段が高騰すると書類がなかったら起こしたいだろうし、うん、家に部品型作りたいだろうし、うん、価値が出てきてるからそういうのが増えてる増えてる、うん、そういうものが目立ってきてる。日本のオークションもそうだけど、日本のオークションも職権打刻の車両がオークションにたくさん出てきてるし、海外でも、まあ、文字が見えないとか番号がないとかそういったものも増えてきてる。めちゃくちゃ昔からあるんだけどね、うん、そういう文字が見えない、文字が消えてる、うん、もしくはこれは完全に不正打刻だって分かるやつは、うんうん、輸入はできる。これがな、輸入はできるの。へえ。普通に普通にだって別に部品なりなんなり別に、そうか、その、それ自体が不正打刻されてるからって登録してなかったら違法でもなんでもないもんな。あ、そうか。趣味で打ちましたやったらそれでしまえばな、その趣味で打ったなりなんなりのものをこれは本物ですって持っていくことが犯罪。うんうんうん、でも買った方の人は本物やと信じて買ってるから。そうか。そうだから簡単に個人で売買ができるようになったり、インターネットで情報が入るようになって、うん、まあ、結構皆さん捕まされてるよね。まあ、もうハーレとかでも昔から多いんだよ。特にハーレが多い理由っていうのは、一つはマッチングナンバーって言って、うん、フレーム番号とエンジン番号が一緒なのよ、うん、ここがこの不正打刻の温床だよね。だって部品で入れ替えるやん、番号違うたらオリジナルじゃないっていう証拠絵になるから、うん、ほな価値を残すためにみんな番号打つよね。一緒にしちゃったらいいから、ね、ヤマハも一緒やねんけど、うん、まあヤマハはそうやな、ヤマハも一緒やねんけどね、エンジンとフレーム番号。ホンダ川崎はエンジン番号とフレーム番号っていうのはちょっとずつずれてるので、先に売ってからこう組み合わせていくんだろうね。だからずれがあるんで、うん、J トレードにあるこのたくさんの絶版車ガンガン紹介していこうと思うので、営業募集中です。 YouTube 出れる方お願いします。不正打刻に多いアメリカの面白あるあるで言うと、今はないよ、みんな情報があるから。今から20年前のあるある、エンジン番号と全く同じ番号がフレームに打ってあるのが多かったね。だからハーレーを基準に考えてるから、エンジン番号これやから作ったらこの番号打っとこうと思うんやろな。そういうことか。だからエンジン番号とフレーム番号がマッチングして揃ってますっていう番号は大体危険やった。でも本物でも見たことあるで、俺 Z1 で本物であの番号同じ番号が載ってるの見たことあります。じゃあ本物偽物って、うん、あんたどないして見分けとんねんと、うんうん、言われるやん、うん、ここで、あ、ちょっと今ご覧になってる皆さんお願いがあるんですよ。もう本当にね、ちゃんと情報を教えますから、情報も伝えます、知ってる、ね、間違ってる情報あったら教えてください。ここからさ、チャンネル登録だけしてほしいんですよ。もう今ね、ちょっとチャンネル登録5万人目指してます。なんとか押してくれないと喋らん。いや喋るんやね、喋るんやけど、ちょお願いしますわ。もうなんとかチャンネル登録で、もう最近ね、うちのエミちゃんが優しいからワードにロックをかけてくれてるらしくて、あれ最近この豚とか豚キモい、うるさい、鬱陶しい、そういうコメント減ったなと思って
ちょっとそっと自分でコメントのとこ見に行ったら NG ワードのとこ押したらめちゃくちゃ書かれてましたわ。NHK ぶっ壊せとか、はい、ぶっ壊せやん、いつでも。でだからもうあんたの話もう鬱陶しいねんと思ったらこう退出ボタン登録って書いてある、ここピッと押して退出していただいたらいいんで、なんとか一つあの登録の方よろしくお願いします。お願いします。ほんでね、何をしてやってるかっていうと、これここ3、4年分かなの、これフレーム番号とエンジン番号なんですよ。一コンテナごとに、これ全部自分で石刷り取ったやつ、これ全部自分で石刷り取ってね、残してあるんですよ、うちが輸入したものは。で、要は、もうきっとね、日本で5本の指には入る Z1 のフレーム番号石刷り取った男ちゃう。だから、そうだから輸入の時に必ずこれをやってるので、輸入輸出ともにこんだけ取って見てきてると、見ただけで本物か偽物かも、あの、分かりますかって聞かれたら正直分かります。へえ全部だよ、これもうこれ全てだよ。だから ZRR で言うと LTD、うん、LTD ってアメリカで林間工場でアセンブリーされてたんですね、うん、これはもう詳しい人いたらまた教えてくださいね。僕の勝手な見立てね、あれも日本から部品が送られて向こうでアセンブリードしてるだけなの。エンジンもメイドインジャパンで組まれてるし、で向こうで、フレームアセンブリードして向こうで打刻を売って向こうで登録してると思うんですよ。日本で打刻は売ってないと思うんですよ、僕の勝手なあれなんですけど。うん、あのね、他のオートバイに比べて、うん、LTD は KZT00B で始まるんですよ、ハイフン。まあもちろん Z1 は Z1F ハイフンね、 KZ900 はもちろん Z1F ハイフンね、で KZ1000 は KZT00A ハイフンなんですよ。マーク2も同じ A ハイフンなんで、 LTD ってバイクは KZT00B ハイフンなんですよ、うん、ここで林間工場で作ってるやつは僕の勝手てな想像やけど、 KZ までは日本で売って持ってってたんちゃうかなと思うんですよ。で KZ の後ろをアメリカで打刻してたんじゃないかなっていうのが僕の勝手な想像。なぜならば LTD だけ KZ と T の間が隙間が大きい。へえ。でそれで登録できなかった陸運局もあるんですよ。だから僕自分ところが輸入したもので陸運局で今問題になってるんですよ、通らないんですっていうので、 LTD は10回以上相談を受けてます。でも何百台っていう LTD だけでも自信を持って100台以上の石刷り持ってるんですよ、うんうん、でこれをコピー持って、もう昔やで、うん、俺これバー持って写真持って行ってあの陸運局で戦ったことはねえけど、もう陸運局の人ももう最後納得いやいや本当ですねって言い張ったもん、もうあの、はい、名古屋なんかも全然 OK だよ、もううちずっとやり続けてるから。でも本当にどこやったかな、今まで難しかったのが広島岡山他県か、そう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 、あの結構本当に LTD を1台もまだ登録したことのないところなんかで、あ、普段うちがもらってるのと幅が違うんでこれは偽物ですって言われることがあるんですよ。全部幅ちゃうから持っていくんやけどね。いや本当にそのいろんな特徴はあるんだけど、その打刻のこう打ち方並び方で Z1 なんかまっすぐちゃうからね、うん、ここちょっとずれてる、このずれてるアンニュイ感もパッと見れば本物か無理やりずれてるか、これは偽物やなか、すごい全然わかる、すごい 数を見てきたから、そうとりあえず輸入したやつは全部見た、そうか全部見た、でそれ以外ももちろん見てるし、でただここで一つお願いがあるんですよ、うん、持ってきはるんですよ、あ見てくださいって、見ません、うん、これねその人のためには言ってあげたいけど、買い張ったんでしょ、他のとこで買ってる人も否定すると僕そこのショップの人からもうボロカス嫌な人になっちゃうので、うん、買い取ってくださいやったら見ます、でももう見てから相手のとこ文句言いに行くのはやめてください、うん、売買されて委託でうちに預けるとか、でそんな時はあの僕ちゃんと判断してするんですけど、それ以外は勘弁してね。であと登録の仕方を教えてくださいっていうのも勘弁してください。流れは教えますから。どうやって登録していくかっていうと、変な話じゃないですけど、アメリカが一番多いのよ不正打刻って、ヨーロッパの方が正直少ないです。それがなんでって言われたら、ヨーロッパの方がアメリカよりも車検制度もあって陸運局が厳しいから。アメリカは乗り物に関しては州によってゆるゆるやから、だからアメリカって本当にアンニュイ感じで大雑把で自由に登録できるって感じかな。自由の国だね、うん、でハーレーダビッドソンがもともとフレーム番号がないから、そうなの、エンジン番号しかないね、1969年まで。
で、そんな歴史もあって、やっぱアメリカって昔はハーレーばっかりだったね。そこに過剰にヨーロッパとか日本のメーカーが売り込んでいった最大のマーケットだったからね。だから、60年代、70年代のアメリカっていうのはバイクの宝庫なのね。その宝庫になって、次、81年、1年か2年か3年かは許して、81年ぐらいに、便ナンバー17桁とか、こう、ニューロに変わって、いろいろな、こう、また新しいルールができていったんだけど、一番不正な国が多いのは60年代、70年代はめちゃめちゃ多いです。っていうのはもう自由だったんで、その頃はもう本当にゆるゆるだったんで。で、北米のモデルだったら僕いつも言うんだけど、MFD のこう、こうステッカー白いのがついてるんだよね。あれが当時のまま残ってて、打刻と番号が合ってたら、それはやっぱりもう不正って疑う余地はないと思います。で、これが大体剥がされてるっていうと、何かしたんやろうね。剥がす必要がないわけやから。でも、それで打刻が綺麗であれば、色塗ったんかなとか思うわけよ。でも色も塗られてない打刻も綺麗っていう時は僕大体こう触ると、あ、削った跡あるわとか、肉盛りした跡あるわとか、まあまあ地見ればわかるんだけどね。これ世の中には本物の時代と一緒の打刻してるやつもあるんだよね。へー。でもその時は本当にわかりませんけど、そうですよね、すごい。そういうのも今まで見たことはあります。特にハーレーには多いかな。その嘘じゃなく修理で売ったりしてるから、だからフレームも本物だし。そうか、修理か。そういうことや。だから悪気がなくやってることもあるから、ただ日本では通りません。そうなの。そういうことやね。だから日本では陸軍局はメーカーの打刻を全部持ってます。だから全部ってね、ちょっと、例えばちょっといくよ。僕らで今まででなかったやつ、マルションライラックとかね。だから昔のもう倒産したメーカーの打刻とかで持ってないのもあります。あとね、MV アグスタの砂型やから、だから1970年代の MV アグスタの打刻とか、あの辺向こうもよく分かってないっていうか、難しいねとか、これ本物だよねとかで俺に聞かれたこともある。昔の話を今の陸軍局さんは分からないです。あとね、ジュカティとか BMW の古いやつも、もうなんかの石積みにしたら映らないような BM マークとかがついてて、でそれがまた向こうは半分だけこう打刻がバーン打っても半分しかこう入ってなかったりして、でそういうのも昔のは通りました。昔は。で最近は厳しいから打刻がちょっと不鮮明、これこれちょっと本物じゃないなと思うと、で本物のこともあるんだよ。で本物やのに疑われて登録できませんっていう時に呼び出されんねん、お取引先の社長さんらに。お前どこで通ったやつ、お前何の調べてもどうだい、で実はこれだけじゃなくて、川崎やったらこの川崎のね、レオニッションマニュアルが年式別にあって、ホンダだったらホンダのレオニッションマニュアルっていうのを持ってて、でこういうので全てって言っても、1959年から2000年までだったらどのオートバイがフレーム番号がどれで何でっていうのが大体全部わかるんで、年式とで、こういうので証明書に持ってって、これで合ってると思うんですけどっていう。絶対怒らない。陸局で怒ったらすぐボタン押されるから、あ、ボタン押されたら相手出動ぞっていう、警察が来るっていうやつね。そうね、お願いします、分かってくださいよ、で一応こんだけ輸入しとんすわとかって言って、あの これしに行くねんけど流れで言うとね、まあ不正の疑いありって言われたら大体相談になります。これは本物やと僕が見て言い切れる時は資料持って戦いに行きます。もうこれちょっとあれやなと、まあ今回買い取ったやつを例にしましょう。輸入者は J トレードではありません、別の業者さんが輸入した通関証でした。まあそれと譲渡証をもらっているので、で僕はそのバイクを登録に行きます。これをまあ仮に Z1 としましょう。その Z1 は現地のタイトルっていうものがあります。そのタイトルには Z1F 何々何々と書いてありますね、何々州どうぞっていう書類が揃ってましたと。エンジンの番号は本物で間違いないなという時のを今回買い取ってるんだけど、このバイクだとどうするかっていうと、石摺り取って出します。きっと僕の予想やけど、もう陸軍局の方からこれおかしいんですけど、もう一回写真でくださいぐらいのこと言われるんですよ。ね、僕はもうその時に、これってもう職権打刻でお願いしたらいけますかっていうと、もう最初から職権で話をする時に、じゃあその代わりちゃんと証明してくださいねってことで、そのオートバイでエンジン型式でそういうのを申請する時に、こういった川崎の書類でエンジンナンバー、フレームナンバー、何番から何番には 何がついてて、何番から何番のがこれですよっていうのを資料として一緒に、この番号からこの番号の間やから何年ですよねってことを証明して、で職権でお願いしますみたいな形で登録ができます。旧車の買い取り委託販売 J トレード、買う時にどの書類が揃ってるかっていうのは大事。でも証明する書類がなかったら登録はなかなか難しいです。もう一つここでメーカー不明になる可能性があるんだよね。
要は打刻が偽物やから目が不明ですねって言われることがある。例えばやれんけど Z1F- ここまでは分かってるんですけど、下がクラッチワイヤーとかブレーキワイヤーで擦れて番号が見えませんね、よく見てももう最後の一つか二つは数字が読み取れないですね。この時は川崎って残るね。でももうこの最初の Z1F から削られてたり盛られてたりいたずらされてたりしてる場合はこれメーカー不明になるよって言われる。メーカー不明の職権打刻で登録とかね。でエンジンの時はこれもっと大変やからね。とはいいスペース番号、これよくあるのが Z1 の1をだけ消して2って打ったったりするんだけど、でこれが不正やった場合これ一番大変。不明どころか何どころか、このエンジン何 cc の何かが証明できない。そっか、開けてボアストローク全部測って白とか陸運局でこれ輸入新規の時ね、番号が消食傷以降がついてなかろうが構わない。エンジン型式のところは読み取れなかったら登録が難しいです。何のエンジンなのか排気量もわからないから登録してくれないです。だから旧車買いに行く時はフレーム番号エンジン番号のマッチングの確認とやっぱり自体の確認っていうのはある程度ちゃんとしたら方がいいかなと思います。ただ今回の買い取りで僕が不正打刻のを買い取った理由は、うん、書類はちゃんとしてました。通関証明書、現地タイトル、譲渡証明、もうこの3点がピシッと揃ってたんでエンジンの番号は型式も番号も合ってました。でそのエンジンと型式に近いところで、まあ、ちょっと不安のある番号が打ってありました、フレームに。でそれをまあ見たところ、これは無理やけどこれだけあったら登録できるなと思ったんで安い動画で買わせてもらいました。それでもね、本当にちゃんと職権打刻にして乗りたいっていう人がいればね、販売できるんで。そういうことか。不正打刻だと分かってても、うん、書類が全部揃ってるから、ってるから今回は買い取りました。ああ、なるほど。それを理解した上でお客さんがそれを買う。そう。もう僕はお客さんに不正打刻のバイクを売ったことが一度もない。職権でちゃんと日本で走れる状態にして、それでもいいよっていう人にしか売りません。じゃないと信用下がるやん。YouTube とか見て、うん、これ僕の不正打刻かもしれないですけど判断してください、すいません、その判断はちょっと許してください。2つ目、登録のやり方を教えてください。これも勘弁してください。だけど今言ったように陸運局に行ってすれば登録できるし、また陸運局にはお客様相談室があるんでそこで相談してください。そしたら通せるんで。で最近の陸運局で言うとちょっと悲しいけど、昔は働いてる人が Z1 とか CB7 とかに寛大でした、自分らの世代だし。で今はね、独立行政法人って言って、うん、下請けでやる人らがやってて、事なかれ主義の、その上目の上の炭鉱部みたいに僕らを扱う人たちが増えてきまして、あの名古屋へ人しかいないから、ね、でいやでも事なかれ主義の人本当多いんですよ。自分で責任取りたくないから知らないからもう嫌やとか。で僕はいつも言うんですけど、魔法の言葉を一つだけ、うん、こうプレゼント、うん、僕ら国民の財産を守るためにこうやって厳しく仕事していただいてるんですよね。まさか毀損しないですよね、国の財産、僕らの財産をって言うとちょっとドキッとして真面目に働いてくれますよ。僕はいつもちょっと待ってくださいって、このお客様の預かってきてるんですけど、この方は自分のバイクが本物やと Z1 やと思って高いお金払ってるんですよって、あなたの分かるか分からんか知らんけど面倒くさいから調べもせんとダメやから職権ねって簡単に言われてますけど、これ本物ですよって僕が言ったら、いやいやあのちょっとおかしいからもう職権にしときましょうって言われた時に、これで落ちた価値はあなた負担してくださいって言われるかもしれないですよ、待ってくださいよ、国民の財産を守るのが皆さんのお仕事ですよねって言うとちょっとドキッとして、ちょっと上司に聞いてきますから始まって大体通るよ。本物の話ですからね。でも陸運局によっては本物なんだけど疑わしいからすぐ職権にしてっていう地域もあるそうです。ちょっと自分を守っていい、うん、名古屋にはいないもうね、もう愛知県の陸運局の人はいい人ばかり、本当にいい人ばっかり、よろしく、はい、もういじめないでねだけど本当にね、うちが撃ったもんですよ、助けてって来たら俺もう本当に行くからね、100台分でも持っていくから、じゃあ全部がどんな月で出るかやりましょうかって言うと、ええって言う、上下でこうやってね、何ミリずれてる何ミリずれてる、100万やったのかって、いや本物の時ですよ。でもそれを徹底的にやると分かってくれますから、うん、大体あの全部通しました、はい、だけど不正打刻をもし掴んでしまったらちゃんと陸運局に相談して登録できないわけではないので、頑張ってみてください。はい、わかりました。大変でした。はい、お疲れ様でした。